次の問題に参ります。 1kg のお米を作るのにどのぐらい水の量が必要でしょうか。何リットル必要でしょうかという問題です。 1kg です。バケツ1杯分の約15リットルぐらいと、2番のドラム缶1杯分の200リットルぐらいと、タンクローリー1台分の5000リットルぐらいと、で1番のバケツ1杯の約15リットルぐらい必要だと思う。ドラム缶1杯分の200リットルぐらい、で3番のタンクローリー1台分の5000リットル必要だと思う。正解は3番の5000リットル。はい、ごめん。いらっしゃいませ。前の方に取ればありますけど。はい、ラーメンガースか。